ダメ夫婦のアイデアなんか採用するかよ。上司はそう言って俺のプレゼン資料を床に投げた。俺はぐっと拳を握りしめる。妻と一緒に考えたプレゼン資料だった。ああ、それちゃんと拾っといてね。ゴミはゴミ箱にってね。悔しい気持ちが胸に広がる。なんでこんな扱いをされなきゃいけないんだろう。目頭が熱くなる。いいなって思ってもらえたらいいわよね。と笑っていた妻の顔が浮かぶ。すまない。床に投げられちゃったよ。なんて伝えよう。思い悩む俺。拾わないの？踏んじゃうよ。俺は落ちた資料をかき集めた。心の中は悲しさと悔しさでいっぱいだった。会社を出てとぼとぼと歩いていると公園があった。どうやらぼーっとしていて、いつもの曲がり角を曲がり忘れてしまったらしい。夕方の公園でちょっとだけベンチに座る。帰って妻に事の顛末を報告しなければいけない。そのことがとても億劫で帰りたくなかった。俺は平岩勇という。妻はさや子。どこにでもいる普通の夫婦だ。いや、正直に言うと普通の夫婦ではないかもしれない。俺は子供の頃、片耳の鼓膜を破ってしまって、左耳の聴力が弱い。普通にしている分には目立たないけれど、たまに困ることもある。人に左側から話しかけられると気がつくことができないのだ。自分ではあまり困らないと思っていたこの耳のことは、案外大きく俺の人生に響いた。ちょっとした耳打ちを聞き逃す。そんなことで出世が遅れるなんて、普通は考えられないだろう。けれどそれは実際に起きたのだ。しかも2度。結果俺の今の役職は平社員だ。50代で平社員。こんな男そうそう周りにいない。1度目は30歳に差し掛かる頃、当時の部長の言葉を俺は無視した。2度目は42歳の時、社長が声をかけてくれたのに気がつかなかった。上司を無視するなんて会社員であってはいけないことだった。しかもお偉いさん相手に。自分を無視した社員を気に入る上司なんているはずもなく、俺はいつも昇進の際にぜひと言ってもらえなかった。彼はちょっと、次の査定まで様子を見ないか？そう言われてしまっているうちにうやむやになり、結局俺は一度も昇進できなかったのだ。そんな俺をいつも信じてついてきてくれたのが妻のさや子だった。妻とは27歳の時に出会って結婚した。シャキシャキとしていておしゃべりな妻。たまに口やかましく感じることもあったけれど、そんな彼女にいつも俺は救われていた。今回も俺がプレゼンの資料を作っていると、何々と話しかけてきて、こうしたらああしたらと口を挟んできた。アイデアマンの妻は一つの企画書からいろんなことを思いつくらしく、その中には俺もいいなと思えるものがあって、今回のプレゼン資料に反映したのだ。今朝、きっといけるわよ、と俺の背中を叩いて送り出してくれた妻。上司の反応を伝えるのは、やっぱり気が重かった。ずるずると物思いにふけっていたら、あっという間に日が暮れていた。帰らなきゃな。気が重いところを鼓舞して立ち上がる。目の前にちょうどゴミ拾いをしているホームレスのおじいさんがいた。すいません、これも捨ててもらっていいですか？そう言ってプレゼン資料を差し出す。おじいさんは無言でうなずいて、それを受け取った。その時プレゼン資料の裏面に、妻が書いた小さな落書きとメッセージが見えた。猫がファイトと言っていた。思わず胸が詰まって手を離すのがはばかられる。ホームレスのおじいさんは資料を手放さない俺にうろんげな顔をしたけれど、少し待ってくれた。すみませんでした。資料を手放す俺。帰って正直に伝えよう。そう腹をくくって家路に着く。目線の先にはオリオン座が見えた。妻に正直に言って、その日は残念会になった。また頑張ろうと言ってくれる妻に、俺は本当に感謝を覚える。いつもは靴下を脱ぎ捨てることやトイレの使い方が汚いとガミガミ怒る妻が鬱陶しいと思うけれど、やっぱりこういう時に救われた気持ちになる。そもそも出世しない俺を見限らず、
ここまでついてきてくれたのだ。それだけでも感謝すべきことだ。風呂は暖かくて入浴剤のいい匂いがする。ダメだったものはしょうがない。また頑張ろう。立ち上る湯気の中で、俺は少し元気を取り戻したのだった。聞いてる？はっと我に返った。その日は上司とクライアントさんのところへ出向いていた。普段は気をつけて聞き漏らさないように上司の左側に座る。けれど今回は円形のテーブルだったため、少し席の取り方が難しかった。結果上司が俺の左側に来てしまったのだ。つまり俺は聞こえない方の耳を彼の方に向けていた。多分何か言われたか聞かれたのだと思う。そして俺はそれに反応しなかったのだろう。まずい。背中を汗が伝う。慌てて小声で、何ですかと聞くけれど、上司はもういいというように首を振ったのだった。人の話聞いてないよね。そう言われて押し黙る。耳のことは人事にも通してあるし、今までの直属の上司はみんな知っている。けれど彼は知らないのだろう。それとも年？補聴器とか考えた方がいいんじゃない？そうなのかもしれない。そうしたら今までみたいなことは起きなかったし、今回のこともなかった。でも俺は普通に憧れていた。補聴器はやっぱり目立つ。あれをつけると、俺は耳の不自由な人になってしまう。普段の生活で困らない程度に聞こえるから、なおのこと意地を張っていたのかもしれない。また聞きこぼしで上司に嫌われてしまった。きっと定年まで平社員なのだろう。最初から意地を張らずに補聴器をつけていたら、もしかしたら今頃係長くらいには慣れていたかもしれない。妻に悪いことをしてしまった。申し訳ないな。社屋を出ると、外は寒くて北風が冷たい。なんだか本当に情けなかった。あの時上司に聞かれたのは、商談中に来た向こうの部長さんの名前だったらしい。確かに俺はずっと担当しているから、当たり前みたいに名前を覚えているけれど、上司は最近引き継いだからパッと出てこなかったのだろう。恥をかかされたと言っていた、と後輩が教えてくれた。平岩さんの耳のことを知らないんですね。そう心配そうに言う後輩に、そうみたいだね、と苦笑する。今更言っても気まずくなるだけだ。定年まで頑張れるかな。少し気が重くなる。電話が鳴ったので取ると、妻からだった。仕事中に電話してくるなんて珍しい。そう思って通話ボタンを押す。何かあったのだろうか。どうしたの？聞くと妻は震える声で言った。家に高級車でおじいさんが現れたんだけど、あなた心の準備をしておいた方がいいわよ。そう言って電話は切れてしまう。え？俺は終話と表示された画面を見て首をかしげる。なんだろう。そう思うけれど、かけ直してもつながらない。まあいいか。そう思って仕事に戻った。電話のことはすぐに忘れてしまった。家に帰ると知らないおじいさんがいた。そういえば妻に心の準備をしておけと言われたのだったと、その時にやっと思い出した。お話がありまして。おじいさんはそう言って口を開いた。あなたたちご夫婦のことをお話にさせてほしいんです。俺は絶句した。こんな何の変哲もない夫婦の何を話にするというのだろう。というか、お話って？状況が飲み込めない俺に、おじいさんは名刺を差し出してきた。そこには映像作家と書いてある。そしてそこに書かれていたのは、俺でも知っている数々のアーティストのミュージックビデオだった。話が飲み込めずにいる俺に、おじいさんは説明してくれた。あの日公園で俺が捨てたプレゼン資料。あれをホームレスのおじいさんが風で飛ばしてしまったこと。そしてそれを拾ったのが自分だったこと。裏に書かれた妻の落書き付きのメッセージにとても癒されたこと。そしてその癒しをもっとたくさんの人に届けたいと感じたことを。ちょうど抱えている映像作品に夫婦愛のお話があって、あなた方ご夫婦のことをテーマにさせていただきたいんです。年下の俺たちにも丁寧に話してくれるおじいさんに、俺はとても安心した。ただ本当に何のドラマもない普通の夫婦だけれどいいのかと尋ねる俺におじいさんは言った。そんなことはありません。
とても温かい絆で結ばれた素晴らしいご夫婦だと思います。俺と妻は顔を見合わせた。この年齢で子供もいない。いい家にも住んでいない。そんな俺たちのことを素晴らしいと言ってくれる人がいる。俺たちの答えはもう決まっていた。それからは少しだけバタバタした。おじいさんの事務所の若手の映像作家さんがうちにたくさん取材に来たのだ。俺の部屋には妻の落書きがわんさかある。妻は本当にこういうのが好きなのだ。もちろん人のものを勝手に見ることはしないけれど、俺が居間で作業をしていると、そこに動物やらお菓子やらを書いて一言添えていく。それを見た彼らが、20年以上こんなやりとりができてるなんて本当に素敵ですね。とにこやかに帰っていくから、なんだか俺も嬉しくなってしまった。何もない。いやむしろ普通よりだいぶ劣っているように自分では感じていた妻との夫婦関係は、人から見たとき素敵なものに映るのだと知って嬉しかったのだ。完成したミュージックビデオはミュージシャンの歌唱力もあってとても素敵なものになっていた。俺と妻はなんだか嬉しいねと小さくお祝いをしたのだった。数ヶ月後、俺たちはびっくりしていた。普段ネットなんてやらないもんだから自分たちが題材になった映像が話題になっていることを言うらしい。っていることなんて知らなかったのだ。後輩にめっちゃバズってるんですよと昼休みに言われて、へーと見たのが妻の落書きの映像だった。これうちの妻のメモなんだよと言うと、後輩にはと言われた。疑う後輩に本当だってとスペシャルサンクスのミスター&ミセス平岩を指さすと、マジっすかと言われた。超憧れですと涙ぐんだ目で言われて、本当に妻の落書きの威力を思い知る。もう一つ後輩が教えてくれた。みんな勇気をもらってるんですと。妻の落書きには俺の耳のことも出てくる。ちょっと恥ずかしいけれど、俺が昇進を逃した件もだ。それでもいつも前向きな妻の一言は、生きづらさを感じている多くの人の励ましになったそうだ。俺はなんだかつきものが落ちたような気持ちになった。俺が目指していた普通の人たちだっていろいろ抱えている。そんな普通を目指したってきっと意味がないのだ。あれ、平岩さん？俺が補聴器をつけて初めて出勤した時、周りは少しざわついた。実は左の鼓膜が、と説明すると、数人は納得したような、また一部の知っている人は、そうか、というような顔をした。やっぱり俺が聞こえないことで人に迷惑をかけていたのだとその時分かった。これからはだいぶ変わるのだろう。できもしないのに背伸びしたせいでいろんな人を困らせてしまっていた。やっとちょっと欠けた自分を受け入れる勇気を持つことができたのだ。いいと思う、と妻は笑ってくれる。私だってスーパーとかで話しかけたのに無視されて悲しかったことあるんだよ、と。俺が意地を張って聞こえない自分を恥じて隠したせいで妻すら困らせていたとは本当に情けない。すまなかったね。これからはだいぶ良くなると思うよ。そう言うと妻は、あなたがそんな顔で笑うのを見るのは久しぶりと嬉しそうにした。上司は知らなくてと複雑そうな顔をする。悪いのは正直に打ち明けていなかった私ですからと言うと、いやと申し訳なさそうにした。もしかしたら引き継がれていたのを忘れてしまっていたのかもしれない。それでも自分で伝えるべきだったと今なら思える。欠陥品だってよかったのだ。胸を張ってさえいれば。かえって新しい企画のプレゼン資料を作っていると妻がまた落書きをしていた。後輩に変な嫁でしょと写メを送ったら SNS で拡散されてしまったらしい。ものすごい反響なんですけど、とちょっと引いている後輩。俺たち夫婦には子供もいないし、お金だってたくさんあるわけじゃない。でも妻は俺にずっとついてきてくれた。人から見たら何の変哲もない夫婦で、妻は気のいいおばさんなのだろう。それでも最高の人だ。俺にとって妻は世界一大事な女性だ。いびつでも欠陥品でもいい。最高の家族で、俺は今幸せだ。
空には一番星が輝いている。帰ったら寄せ鍋らしい。歩く足取りは疲れとは裏腹に軽かった。